その雨ならではのねやつが。え、もう梅雨って入ったのかな？もう梅雨、もう梅雨ですか？やっはー。受験さんありがとうございます。高校1年生15歳のやつのこと岡村りえです。ぜひフォローしてください。そう、ムシムシジメジメベタベタする 全部。あ、梅雨入ったんじゃん。早く終わってほしい。早く終わってほしいな。いつぐらいに終わるんじゃろ。1ヶ月？え？ほんまに？それは本当ですか？え、1ヶ月も梅雨あるの？長くない？確かに梅雨が明けても夏が来るからもうどうしようもないね もう頑張って生き延びるしかないね。これは生き延びるしかない。夏好きなの？大嫌いです。いや、なんかその夏ならではのお祭りとか、なんかかき氷とか、なんかそういうのは好きなんですけど、暑いのが本当に嫌いだから、早く冬になってほしいです 早く冬になれって思います。でも夏の行事とかはめっちゃ好きですね。でね、みんな、昨日ね、リオはどこに行ったか知ってるよね、もう 知ってるか。知ってるよね。そうです。そうです。私は昨日大阪に日帰り旅行、弾丸、日帰り旅行っていうのかな、日帰り旅行に行ってきました。イエーイ。そう、モバメでも今日の朝のモバメとかでもいっぱい話したし、あとさ、なんかさ、なんだっけ、インスタ？え、そう、今日もね、インスタとか X とか昨日もだけどいろいろ載せてるので、皆さんチェックよろしくお願いします。いっぱい載せてます。いっぱいいろんなの載せてるので見てください。なんかリオさ、鼻声？なんか声変じゃない？そんなことない？自分だけ？なんか、あーあ
何？あー、こもってる？なんかいつもと違う自分の声。そう、急遽行ってきました。急遽大阪に行きました。串カツ食べたよ、夕方のメールで送った。そう、昨日雨だったんですよ。いや、リオが、いや、あのね、雨女って思われそうなんですけど、雨女じゃありません。もともと昨日は本当に雨の予定で、そう、そもそもが雨だったから、リオは雨女じゃないです。本当にそもそもの天気が雨だったから、雨女じゃないです。インスタストーリーって返信したら見れるの？あ、なんかさ、そう、この間もさ話したんだけど、なんか多分年齢、今リオ15歳だから年齢の関係でインスタに返信はみんなできるようになってると思うんだけど、その返信は一個もリオには届いてなくて、そう、あの、届かない設定にしてるわけじゃなくて、リオ15歳だから多分なんかそういうのでなんか届かないんですよ、なぜか。そう、届かないようになってるので、そう、だから書いてくれてる人もねいると思うんですけど、それはリオには届いてません。え、枯れとるよね、なんか変よね、いつもと違うよね声がね。よかった。そうで、昨日はなんか、そう、一昨日がリアルお話し会だったじゃないですか。そう、リアルお話し会でめっちゃ遅くに帰ってきて、でもでも昨日が久しぶりにね、土日でオフの日だったんですよ。そう、あんまなくて、だからなんか昨日大阪に行った第一目的は広島には店舗がないエブリンっていうお洋服屋さんが大阪にあるけん、なんかしかも新作が出たんですよ。そう、最近新作がめっちゃ可愛い新作が出て、だからその店舗にね、エブリンの店舗に行きたくて、それが第一目的だったんですけど、で昨日雨予報だったから、そのそもそもユニバは行く予定じゃなくて、そう、ユニバは行く予定ではなかったんですけど、まあ結局行ったって感じなんですけど、そう、あずみんとかも届いてない？どういうこと？あずみんインスタやってなくない？ストーリーの返信 X でしていい？モアメの返信みたいに、え、めっちゃしてほしい、え、嬉しい、え、うん、して。え、嬉しい、してほしい、え、やった、して、え、めっちゃもう全然してください、嬉しい。そうなんですよ、で行動力。そう、家族で行きました。そうで、なんかその、あ、待って、カチューシャあるけつけよう。
お化け見える。お化け昨日買ったカチューシャお化けです。でね、その昨日そのエブリンに行ってお洋服買ったり、その他の店舗とかもね、いろいろ見てから、見てからいろいろね、かわいいお洋服をゲッツンして、でお昼ご飯食べて、でそっからそのなんか道頓堀とかも行きたかったんじゃけど、やっぱユニバ行きたいねってなって、みんなで。でユニバは夕方から行ったんですよ。そう、夕方から行ったんですけど、ちょうど夕方からどんどん大雨になっていったんですね。だからもうあのユニバ行ったんじゃけどさ、そのもちろんなんか最初は小雨みたいな感じで、小雨って感じだったんですけど、もう途中からはもう大雨で土砂降りだったんですね。土砂降りだったけん、あのあんま乗れなかった。あんまり、まあ、しかも夕方から行ったし、日帰りだったけんさ、あんま乗り物は乗れなかったんですけど、めっちゃ久しぶりにユニバ行けて嬉しかったです。そう、受験さんありがとうございます。高校1年生15歳のりょうつんこと岡村りゅうです。フォローしてください。人少なかった？なんかめっちゃ多かったんですよ。あのリオたちは夕方から行ったけん、ちょうど帰ってる人が多くて、めっちゃ多分もう雨がもう夜になるにつれて雨が大雨になるから、多分もう途中で夕方ぐらいに帰る人がめっちゃいて、そう、でもそこそこ結構いました、人が。でなんか入るじゃないですか。入ってでこのカチューシャを買ってカチューシャ買って入って、でまずハリーポッターに行ったんですね。ハリーポッターに行ってから、そう、ハリーポッターリオめっちゃ好きなんですよ。でバタービールめっちゃ美味しかった。バタービールでさ、リオさ、普通のバタービールもめっちゃ好きなんじゃけど、バタービールアイスっていうのがなんかハリーポッターエリアのどっかのお店にあったんですよ。前に昔に食べたことがあって、バタービールアイスがめっちゃ美味しくて、でも昨日は食べれなかったんですけど、そう、昨日は食べれなかったんですけど、そうで、ハリーポッター乗った後にあのリオ、マリオのエリアができてからユニバ行ってなかったんですよ。じゃけさ、マリオのエリアさ初めて行って、でもそのマリオのエリアになんか行こうとするぐらいからもうどんどん雨が強くなってきて、でしかも何にも傘とかカッパとか買ってなくて、まだそう、なんか降ってきたら買おうみたいな話になってたんですけど、あの買ってなくて、でもなんかびしょびしょになって、そう、びしょびしょになってから、でなんかめっちゃすごくて、マリオのエリア初めて行ったんですけど、すごかった。
でもなんか雨だったけさあんまりなんかちゃんと見れなかったけん、また晴れた日にまた晴れた日に行ってちゃんと堪能したいと思います。そう、晴れた日にね、そう。でまあなんか雨が降って結構降ってたから、もう先にその乗ろうみたいな、そのアトラクション乗ろうみたいになって乗ったんですよ。そう、なんかすごかった、マリオカート、マリオカートのやつに乗って、でそのマリオカートのやつが中だったんですよね。なんかユニバって中の建物のアトラクションもあるし、あでも大体が外が多くて、外のアトラクションが多かったから、まあでもマリオのやつは中のアトラクションだったから、で外出たらもうなんかもう警報鳴るぐらいの警報ぐらいのもう大雨、土砂降りになってて、外に出たらうわー、もうキャーって感じだったんですね。そううわーってもうやばくて、でそのマリオのエリアのとこにあの傘が売ってあったんですよ。傘が売ってあったから傘みんな買って、そうで傘さして、でも写真撮りたかったから、あのもう傘さしたまま濡れつつマーナに写真撮ってもらって、そう。でも雨すぎて、なんかリオがさユニバで一番好きなハリドリとかフライングダイナソーとか絶叫系、リオ大好きなんですけど、でそのマリオのエリア行った後その絶叫系に行く予定だったんですよ。行く予定を立ててたのに、うわーみたいな雨でもう休止になってて、絶叫系とかその外のアトラクションが全部休止になってたから、大雨すぎて、でしかもなんか時間が時間で、その日帰りじゃけんさ、もうお土産買って帰ろうってなってじゃけん結局ハリーポッターとマリオしか行けんかった。そうハリーポッターとマリオ行ってお土産買って帰った。まあまたね、晴れた日に晴れた日に行きたいと思います。年パス持ってないよ、持ってない。まあでも楽しかったです、楽しかった、楽しかった、久しぶりの家族旅行だったし、ほらありがとう。雨のユニバもいい思い出、確かにそうだよね、いい思い出ございます。てかさ、びっくりしたのが、あのマリオは普通に結構並んだんですけど、80分ぐらいマリオは並んだんですけど、ハリーポッターがなんかもうすぐ乗れたんですよ。なんかエクスプレスだっけ、なんかお金をさ払ってさ、なんか早く乗れるチケットみたいなのがあるんですけど、エクスプレスパスみたいなやつ合ってるか分からんけど、でなんかそれじゃなくても普通に入ってもなんかもうずっとなんかただ歩いて待たずに乗れたんですよ。そうびっくりした。ハリーポッターさいつもさ結構並ぶ感じだったんですけど、たまたまかな、たまたま空いててもうすぐ乗れたふん
そう、得した気分でした。うん。でももう行きたい、もうユニバ行きたい。もうユニバ行きたくなってきた。でも絶叫系乗りたかったな、ハリドリとかフライングダイナソー行きたかった。でね、串カツも食べて美味しかった。串カツ一番ね、リオが好きだったのはね、モッツァレラチーズでした。モッツァレラチーズ、ね、40分になったら終わるので、35分になったら男女を読みます。串カツ何本食べたの？何本食べたっけ？普通の元祖串カツみたいな、なんか元祖みたいなやつと、豚カツとじゃがいもと、じゃがいもみたいなのがあって、じゃがいもとモッツァレラチーズと普通のチーズと、ぐらい5本食べました。二度漬けして怒られた？え、なんかさ、串カツだるま？だるまに行ったんですけど、だるまさんに行ったんですけど、なんかな銀色のなんか入れ物みたいなやつに、家族全員分の頼んだやつが置かれてて、そっから自分のお皿があるんですよ。それ自分のお皿があって、自分のお皿に持ってきて、自分のお皿にタレを出してから食べたけん、二度漬けとかはなかった。なんていうの、そういうのじゃなくて、一人一人のお皿があったから。あ、アスパラ食べたアスパラ食べました。アスパラも食べたよ。俺の友達フライングダイナソー1日3回乗った経験あるよ。少ないよ。リオ5回ぐらい乗ったことあるよ、1日に。一人でも乗りに行ったぐらい。シングルライダーだっけ。一人でも並んで乗りに行った。チーズウインナー、美味しそう。なかった。あ、そうトレイみたいなやつでさ、なんか新幹線の時間があれだったけんさ、駅で食べようってなって、で駅に、新大阪駅にたこ焼きがあったんですよ。ククルのたこ焼きがあって、で本当はたこ焼き食べようってなってたんですけど、もう閉まっちゃってて、そうたこ焼きが閉まっちゃってたから串カツにしました。ユニバで買ったのはそのテラサだけ、これとあとお土産、これはチョコレート食べたい。チョコレートです。可愛くない？マリオの形したチョコレート。
あと他にも買ったけど、向こうにある。ブレイクダイナソー5回は吐きます。ウケる。でもさ、フライングダイナソーってさ、いや、ハリドリは浮遊感めっちゃあるんですよ。めっちゃお腹ふわーってなるし、なるんですけど、フライングダイナソーって意外と、なんかなんていうの？あの、浮遊感っていうよりかは、G って感じじゃない？もう、速いから、風がすごくて、じゃっけなんか、お腹ふわーみたいにはならん。フライングダイナソーは。そう。まあ、帰りの帰りに夢の国には行けないの？行けないよ。だってすぐ帰らなきゃいけないよ、もう広島に。え、1個食べようかな。いいと思う？1個。え、でも入れ物が可愛いよね。めっちゃ入れ物が可愛い。これどうやって開けるの？と思いますって受ける。まあ久しぶりの食べる配信ですね。ちょいと可愛くない？見て、めっちゃ可愛いんだけど。可愛い。可愛い。しかもさ、昨日ね、ユニバせっかく行ったのにさ、ユニバの食べ物何一つ食べてないんですよ。チュロスとかさ、ポップコーンとかさ、他にもなんか可愛いフードとかいっぱいあるじゃないですか。なんとユニバの食べ物一個も食べてなくて。あ、そう、バタービールだけ、バタービールだけ飲んだんですよ、昨日。どうやって開けるの？あ、そういうこと？見て、帽子が取れた。かわいい。帽子。マリオ。ミニマリオ。見て、袋もマリオだ。あ、ちっちゃい。クランチ、クランチチョコ。開けない。いただきます。うん、うん、もう一。い
美味しい。かわいい。え、ルイージーも一緒なんかな。多分一緒な気がする。中身確かにルイージー、あ、多分ホワイトチョコかな。ルイージーは世間さん、ありがとうございます。高校1年生15歳のやつのことはカメラリアでぜひ振らせてください。ホワイトチョコだ。せっかくだからルイージーも食べてみましょう。悪いなみんな。みんな悪い、悪いなみんな本当に。まあ、ちっちゃいしね、1個がね、1個がちっちゃいからね。ホワイトチョコかな。ルイージー、悪いイージー。ウケる。あ、ホワイトチョコだ。いりますか？リオが、リオがチューしたクランチチョコ。白いからカロリーゼロ。一つ何本なんだろう。あ、1個20だ。1個20です。あんまりない。世間さん、ありがとうございます。高校1年生15歳のりょうつんこと岡村りおです。フォローしてください。いただきます。おいしい。ホワイトチョコ、おいしい。パーナの味ですか？どういうこと？パーナの味って何？パーナの味って何ですか？同時に食べたらどっちの味が勝つかな？ちょっとそうやってね、食べさせようとしないでください。もう収めたので綺麗に。何事もなかったかのように綺麗に収めました。というわけで、あ、もうそろそろで35分になる。壇上用も、ありがとう教えてくれて。待って、スクショタイムする？スクショタイム、スクショタイムする？ちょっと、お化け、テレサと同じ顔？どっち？どっち？どっちの顔？こっち？じゃあどっちも。
どう？いい感じ？串カツポーズ？むずくない？大阪。クリボー？リオできんよ。なんかもう普通にブスになるんだけど。できてる？おもろい。ギャルピース。ポッターポーズ？ハリーポッター？ジョンジョンジョロンジョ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 ロンジョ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 ロンジョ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 ロンジョンジョンジョン。マリオとルイージ、これ。広告みたいに。そろそろ壇上読もうかな。ちょっとできた？ほんま？ね、普通に変顔になった。大雨に打たれた？壇上読みたいと思います。ありがとう。ちょっとこの後お仕事があるので、この後お仕事があるので終わりたいと思います。13位、台湾高尾さん、ありがとうございます。12位、日笠の竹さん、ありがとうございます。11位、じゅんさん、ありがとうございます。10位、まさたかさん、ありがとうございます。9位、わらいおんさん、ありがとうございます。8位、おのぴーさん、ありがとうございます。7位、すずかさん、ありがとうございます。6位、むかしからじんさん、ありがとうございます。5位、徳島のいいくんさん、ありがとうございます。4位、あ、負けましたさん、ありがとうございます。3位、ゆずきちさん、ありがとうございます。2位、よしどんびさん、ありがとうございます。そして1位は、ドゥルドゥルルルパン、ホリちゃんさん、ありがとうございます。イエーイ、ありがとう。ありがとうございました。明日は今のところ夜かな、ちょっと分かんないけど、ありがとうございます。皆さん、インスタ、X、モバメとかいろいろ載せてるのでチェックしてくれたら嬉しいです。チェックしてね。この後も X 載せる予定なので、9時ぐらいに見てください。インスタとかもいろいろ載せているので、投稿もしてるし、ストーリーも載せてます。
あとモバメも送ってます、見てね。明日の配信を楽しみにしてます。イエーイ、お仕事頑張って、ありがとう、ありがとう。それではバイバイ、バイ、あ、バイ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 って久しぶりに言った。バイツーン。え、テロップって出たよね、出た、見たよ、あ、ありがとう、み、出た、テロップ出たよね、とっくに、よかったよかった、オッケー、それではバイツーン、さらばじゃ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 、バイツーン、また明日。